皆様、ごきげんよう。ハローニャンポポチンです。今日はまた、ちょっと特別な意味がわかると怖い話を二つお届けするよ。でも心配しないでね。ちゃんとリラックスできる睡眠導入パートもあるから、安心して聞いてね。SNS の呪い、人気インフルエンサーのミサキは、フォロワー数100万人を誇る SNS のスター。毎日たくさんのいいねやコメントを受け取る生活を楽しんでいた。ある日、ミサキは実家の倉庫を片付けていると、古い写真アルバムを見つけた。そのアルバムは彼女の祖父母のもので、年代物の写真がたくさん詰まっていた。アルバムを見ていると、中に奇妙な写真が数枚混じっていることに気づいた。その中の一枚は、特に異様な雰囲気を醸し出していた。黒い着物を着た人々が集まっている写真で、中央に小さな祭壇が置かれている。美咲はその写真を見て、何かに浮かれるような気持ちになった。これ、面白いかもと思い、美咲はその写真を SNS に投稿することにした。投稿には実家で見つけた古い写真。誰かこの写真の背景を知ってる。とコメントを添えた。投稿は瞬く間に拡散され、数万件のいいねとコメントが寄せられた。しかし、その中にはこの写真は見ない方がいい呪われているかもしれない。という不穏なコメントも含まれていた。翌日から、奇妙なことが起こり始めた。美咲のフォロワーの何人かが、突然体調不良を訴えるメッセージを送り始めたのだ。彼らは写真を見た後、頭痛や吐気を感じるようになったという。美咲自身もまた、夜になると耳鳴りがひどくなり、眠れなくなることに気づいた。心配になった美咲は、写真について詳しく調べることにした。友人のレーナはオカルト好きで、写真を見せたところ、顔を色を変えた。この写真、戦前の呪いの儀式に使われたものだって聞いたことがあるわ。すぐに削除した方がいいと忠告したが、美咲はただの迷信よと笑い飛ばし、そのままにしてしまった。その夜、美咲は自室で倒れているのが発見された。すぐに病院に運ばれたが、命を落とした。レーナは震えながら、美咲の最後のメッセージを見つけた。誰かが私を見ている。美咲の死後、レーナは美咲の SNS アカウントにアクセスした。投稿された写真は削除されていなかった。レーナはその写真を見つめながら、コメント欄をチェックした。そこには、この写真を見た後は呪われる儀式の犠牲者になるという不気味なコメントが続いていた。レーナは美咲のアカウントを削除しようと試みたが、何度やっても削除できなかった。次第に、レーナも体調を崩し始め、同じように耳鳴りや不安感に悩まされるようになった。レーナは恐怖を感じながらも、写真を消すための方法を探し続けたが、どんな手段を講じても写真は消えなかった。数週間後、レーナもまた突然行方不明になった。彼女の部屋には、美咲の最後のメッセージと同じ誰かが私を見ている。という言葉が書かれたメモが残されていた。どうだった？ちょっとゾクッとしたかな。次のお話も少し不気味だよ。消えたメッセージっていうタイトルなんだけど、これも意味がわかるとちょっと怖い話なんだ。消えたメッセージ。夜中、沙織のスマホに助けてというメッセージが届いた。送り主は見知らぬ番号で、沙織は不安を感じた。メ
ロックしちゃいなよとキカルに言った。サオリはナオミのアドバイスに従い、その番号をブロックした。しかし次の夜もまた助けてというメッセージが別の番号から届いた。サオリは不気味に思いながらも再びその番号をブロックした。これが何度か続くとサオリは本格的に怖くなってきた。翌朝学校に行くとサオリはナオミが行方不明になったことを知った。ナオミは前日から突然連絡が取れなくなり、家族も心配して警察に届け出たという。サオリはナオミの家を訪ね、ナオミの家族と話をした。ナオミの部屋には助けてと書かれたメモが散らばっていた。サオリはその光景に震え、ナオミのスマホを確認した。驚くことにサオリからのメッセージが最後に届いていた。気にしないで、ブロックしちゃいなよと。その後サオリは恐怖に駆られながら部屋を出ると、再びスマホに助けてというメッセージが届いた。今度は自分の番号からだった。サオリは恐怖で凍りつき、誰にもこのことを話せないまま一人で悩み続けた。数日後サオリは再び助けてというメッセージを受け取った。送り主は今度も見知らぬ番号だったが、メッセージには彼女の名前が書かれていた。サオリ助けて。サオリはもうこれ以上耐えられず、警察に相談することを決意した。しかし警察はその番号を追跡することができなかった。1週間後サオリもまた突然行方不明になった。彼女の部屋にはナオミと同じく助けてと書かれたメモが散らばっていた。警察は2人の失踪に関連があると考えているが、具体的な手がかりは見つかっていない。数ヶ月後サオリとナオミの失踪事件は未解決のまま、ニュースからも忘れられていった。しかしサオリのスマホには今も助けてというメッセージが届く続けている。その送り主は誰なのか、そして彼女たちがどこにいるのかは未だに謎のままである。これで今日の怖い話はおしまい。でも安心してね、ここからはリラックスしてゆっくりと眠りにつけるように導いていくよ。まずは脈な姿勢で横になってね。目を閉じて深呼吸をしてみよう。大きく息を吸って、そしてゆっくりと吐き出す。これを何度か繰り返してみてね。少し間を空けて呼吸が落ち着いてきたら体の力を抜いていこう。頭の柵から足のつま先まで全身の筋肉を一つずつリラックスさせていくよ。まずは頭から頭皮の緊張を感じてゆっくりと解き放っていく。次に首や肩の緊張もゆっくりと解いていこう。少し間を空けて次は背中や腰、腕や手のひらまでゆっくりと力を抜いていってね。そして最後に足の筋肉もリラックスさせかせて、全身の力が抜けてふわっと軽くなる感覚を感じてみて。少し間を空けて今は何も考えず、ただリラックスすることだけを意識してみて。今日はあった出来事や明日のことは一旦置いておいて、この瞬間を楽しんでね。少し間を空けて大丈夫。あなたは今とってもリラックスしてる。ゆっくりと穏やかな気持ちで眠りにつけるよ。おやすみなさい。また次の動画で会おうね。